このまま一日体験やっていきたいと思います。どうですかこれマジで。やめ。どうも、海作です。どうも、ヨミサクです。はい、お願いします。はい、さあ、今日なんですけども、うん、妊婦ママ一日体験やっていきたいと思います。これね、僕ずーっとやりたかった企画なんですけど、うん、やっぱりさ、うん、まあ、嫁さんってちなみに今7ヶ月になるのかな、うん、もうどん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 結構重たくもなってきてると思うんですよ、うん、男ってさ、うん、気持ち分かれへんやん。そう、確かにね、分かれへんよな、はい、だから僕も今までやってこなかったのがどうしてやってこなかったんだと思ったんですけど、はい、ちょっと体験しようかなと思って、妊婦さんを。妊婦を体験する。そう、うん、これどうやって体験するかと言いますと、うん、皆さん知ってます？これまあ妊婦さんは絶対知ってると思うんですけど、うん、重たっ、これなんですよ、うん、出た。これね、はい、妊婦体験ジャケットって言うんですけど、はい、妊婦さんがどれぐらい大変かっていうのをこう体験できるジャケットがあるんですよ、うん、今回なんとこちらレンタルさせていただいて、はい、これを使って僕妊婦体験しようかなと思って。あ、素晴らしい。これはいいと思う。ただほんま今も持ってびっくりしてるよね。めちゃくちゃ重い。めちゃくちゃ重い。ちなみに、はい、今回この重さなんですけど 6.8 キロあります。これ6.8 イコールだいたい約ですけど、まあ、妊娠9ヶ月目ぐらい平均での方の、気持ちが分かるジャケットなんですよ、ね、やっぱりもう一番しんどいのって体が重いことがもう動きにくくて。そうか。いつもねこう大変そうに家事やったりしてるんですけど、うん、見てるだけで大変そうやなぐらいやん言うて男なんて、うんうん、確かに実際どんだけ大変なんかな。そうですよね。そうで今回ちょっとやっていきたいのが、嫁さっくりちょっとこういうことやってほしいっていうのを聞こうかなと思って、うんうん、やっぱ妊婦もう4回経験してますから、うん、だからそんな5回目ね。あ、まあ、今回5回目ですけども、はい、これやったら大変よ、これやってほしいっていうのを今から聞いていきます。なるほど。それを体験していくっていう企画をやっていきたい、うんうんうん、はい、何でしょうか。もうまず第一に体が重くなってくるの。今もう私6キロ増えてんだけど、うん、あ、もうすでに6キロ増えてる。そうそうそう、6キロ増えてるんですけど、見えないね。体が重いだけで立ったり座ったりがまずもうしんどいのね。まずね、まず普通の行動やんか、うん、でも歩くだけでもう腰が痛くなったり、うん、もう体も重いし、うん、階段がまず辛い。階段が辛い、うんうん、で家事でやっぱり大変なのはもう洗濯物、うんうん、洗濯物こう入れるのも中腰じゃないですか。なるほど。でそれを取り出して干す、うん、あ、干す作業が、取って干して、うん、取って干してがもう、はい、うん、しんどい。で、じゃあそれやろ う、 やりましょう。まず洗濯物やりましょう、はい、うん、であと買い物に行くの も、うん、もう歩くだけでしんどいから、うんうん、ここも重いのに持って、うんうん、そう買い物して、で買い物行こ う、 う買い物も、うん、あとやっぱり料理。じゃあ料理もしよう、うん、料理参りましょう、うんうんうん、で一番大変なのがベッドのシーツを変える。あなるほど、あ、ちょっと盲点やったな。なるほどね。はぁはぁ言う。でもあ、そんなに大変だよ。もう終わった、あ、終わったぐらい。やろう。それもやります。それもやろう、うん、それが一番大変だよ。それ一番大変。いや、一番大変って聞いたらそれやるしかないよ。そうですね、うん、今日はだってなんて言ったって妊婦ママの一日体験だから。確かに。じゃあそれやっていきましょうか。はい、じゃあまずこれをちょっと安竹につけてもらおうかな、うん、はい、装着をね、うん、いや相当しんどいと思うな。ここにね、重りが入ってるんです。はいはいはい、うん、ついた。ついたかな。はい、着きました。はい、これまだ座ってんねんけど、はい、はいはい、座ってるだけで、はい、ちょっと息苦しい。もう、うん、何も動いてないですよ。何これ、なんか変な感じ。はい、じゃあちょっと立ってみようか。はいはい。どうすか。マジこれ。え、こんななん、うん、え、もう一回座って立ってみます。はい。ね、さっきおっしゃってましたもんね、はいはい、立って座っ て、 座って、はい、立って、はい、どうですか。マジ。いや、これはほんまに大変やったな。もう実感しました。もうした。考えられん、俺これで1日行動するなんか。こっからですよ、はい、こっからだよ。いや、マジで言ってんのこれ。そう、これもだからソファーがあるからあれですけど、もう体育座りから立つとかなんて、もっと、そうそう、そうかこうやって座ってから、こっから立つのがもうほんとしんどいから。それとかやばいんじゃないですか。やってみようか。ちょっとやりましょうよ、
工具で、うわぁ、これ筋トレや筋トレ筋トレやで、ね、声出るでしょ、声がもう本当に筋トレのそれでしたよ。いや出る出る、ほんまだってしゃがむのは楽だ、はいはいはい、さあ、カズサック行くか、行きますか、はい、まずはちょっと、はい、嫁サックがまあやってほしいっていう体験、はい、そうね、じゃあ家やから、うん、まずは、洗濯物、はい、やっていきましょう、はい、というわけで本日もお願いします。さあ、というわけで、はい、まずは洗濯、はい、ちょっとやっていきたいなと思います。いやー、ちょっとほんまに衝撃やわこんな重いかっていうぐらい重いわ。これ全部入れちゃいますね。はいはいはい、どうですか。いや、なんか不思議な気分、うん、おー、多分今日俺どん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 妊婦さんになっていっちゃうかも。あー、ちょっと待って、そのあのそうなんですよ、あの感情も、はい、うん、そこ聞いたんじゃないんですよね。え、しんどいかどうか聞いたんです。そうなんですよ、その、はい、どんどんその女性に近づいていくっていうのはもう話が違ってくるんで、はい、カズサック、これは関係ありますか。これあるね。あるの。今なんか腸が圧迫されて、はい、赤ちゃんで、はい、おなら出ちゃったこれも関係あるってこと。多分あるんだ。あるんだな。だって初めてじゃん、俺動画でおなら出たのよいしょ、入れた。その体勢自体はどうなんですか、うん、振動さって。いや、これはまだ座ってる状態やから、うんうん、重たさは感じるけど、はいはいはい、うん、多分これ立つ時よ、結局。そうですよね。うわー、これ腰気をつけてくださいね、本当に。いや、ほんまな、お相撲さんとかもこんな気分なんかな。うん、じゃあまず洗剤やね。はい、はい、あ、せんちゃん来た。あ、せんちゃん、これ見て。せんちゃんさ、うん、今日パパ妊婦さんの体験してるんだけど、うん、どう思う？大きくて、かわいい。大きくて、ね、お腹に赤ちゃんいるの？いるの。この言い方は。パパ、今日頑張るね。頑張れ！ありがとう！ちょっと待って。はい。ちょうどええやん。抱っこするときあるよな。そう、この状態で。そうですよ。抱っこしてみよう。じゃあ、よいしょ、抱っこしちゃう。どうですかこれマジでこれマジか。せんちゃんって今何キロぐらいなんでしょう。せんちゃん今多分12キロぐらいじゃないかな。はい、だから12と 6.8 が、うん、俺無理やわ、俺大変だわ。大変だ。パパ。何？お塩みたい。これお塩みたいだね。解作。解作。今解作ってことでいいですよね。今俺や。これは関係あります？これ関係あるな。あるのかな。超圧迫されてるから。パパのおなら臭い。セットしまして、はい、洗濯をしてスタートします。こういう動きもしない。じゃあ干していきますか。はい、はい、よし。これでもね、多分やけど、はい、家干しやからまだこれで済むっていうことになるんちゃうかな。あー、なるほど。外干しはちょっと撮影的にね、はいはいはい、外はできないんで、あれですけど、外の方がしんどいと思う。そうですよね、子供4人いるから。うん、洗い物の数もそういうことじゃないから。これ今1回回したでしょ、これ4作1日2、3回やってるからね。うわ、俺のパンツや。はい、僕も細んでよ。おお、どういうことだ。落ちなさいよ。偉そうにいつもほんまちょっとやっぱ偉そうにしやがって。考え方変わってきてるんだ、もうすでに。そうっすね、変わるよそら。ちょんま、めっちゃしんどいなこの体。しんどいっすね、これだから多分伝われへんと思うねんけど、めっちゃ大変やで。うん、重いわ。それちゃんと表向けて干した方がいいんじゃないですか。だいぶあれだね。そうですね、妊婦さん寄りの気持ちになってる。そうですね、でもだからこれ逆を考えたら、うん、我々が脱ぐ時にちゃんとそっち向きにしてあげるとか、そういうのがあるのかもしれないですね。うん、そうそうそう、そういうことよ。あれ、カジサク、カジサク、これはおならが止まらない。もうこれもう3回目になりますけれども、これだからほんまにあるんちゃう。
これだから止まらないのだって今日これ一日妊婦ママ体験でもうずっと続くんですかこれ。わかんない。しゃーない出んねんもん。いやまあまあそうかもしれないけど生理現象やから。そうかそうか。でも今まで確かにこんなことなかったな。ないない。だからやっぱ腸よこうね圧迫されてマジで、うん、ああこれだ今だよいしょほんまに感謝やな感謝これ感謝もう早速感謝の気持ちやっぱ出てきましたか。出る出る。はい、あ、ほんま偉いもんで歩いてるとさ、うんうん、このガニ股なるわ。うんこうなる。はいはいはい。自然にうんまっすぐ別に歩けるけど、うん、こうやって歩けるけどこうやって歩くよりこうやって歩いた方が楽。へえ。だから妊婦さんってまあちょっとそうか確かに、うん、ガニ股になりがちやったんですよ。じゃあラストですわ。はい。いやこれ1日2回3回やねん。いやそうですね。なんで彼女は今まで文句言わなかったんだろう。いやそこですよ本当に。それがちょっと気になるぐらいは。OK。 はい。ちょっとねやり方はちょっと間違ってるかもしれないですけども、はい、とりあえず体験はできたと思います。はい、はい、もうしんどいです。気をつけてくださいね立つ時、はい、よいしょ。 OK。 じゃあ今から買い物、はい、行きたいと思います。はい。大丈夫ですか。あのさ、はい、ガチで歩かすのやめてくれ。マジでやっぱちょっとあれでしたね。時間かかりましたね。いやあのさ、はい、近くまで車でよくない。そんな歩かす。いややっぱり今日は一日妊婦体験なんで。そうですね。はい、はい、ガチガチでいきましょう。いきましょう。はい、まあ、ご飯もね、はい、作っていきたいんですけど、はいはい、子供たちに作るということで、はい、結構前に一日ママ体験でもやった、うん、もうチャーハンで、はい、チャーハン行こうかなと、はい、同じものをねこう、はい、インプで作ったらどうなるのかなみたいな。どうでした歩いてきて。え歩いてきてどうでした。めちゃめちゃしんどい。どんどん嫁のことまた好きになりそう。あーいいっすね。いやほんますげえわ。白ネギ、白ネギ買おうかな。はい、白ネギ、白ネギを食べます。玉ねぎでしょ。だから買うもので言ったらそんなない。あそうですね、チャーハン。チャーシューと、はい、俺ちょっと一個気づいたことがある。どうしました。妊婦さん今体験してるんだけど、はい、思考回路が悪くなる。へえ。なんかポンって言葉が出てけんのか。なんだろうそれは。だからなんかまあ疲れてんのかもしれない。単純にしんどいのかもしれないですね。だからあれですよ。はい。卵、卵とチャーシュー。卵と、はい、卵。卵とチャーシュー。残念なお知らせがあります。何？卵通り過ぎました。とっす。さすが安武見てるな。はい、ここです、ここです、ここです。もう。いい感じの名前のあるわ。うん。俺ティッシュ。育み卵。ほんとだ。ちょうどいいのありましたね。なんかちょうどいいよ。はぐくみ卵、はい、な一人だからまだあれですけど、これでまたね赤ちゃんがいたりってなったなって考えたらですよね。ねえ。これがせんちゃんこれ抱っこした、ね、そういうことですよ。うわ大変やなそれは。ちょっとなんか涙出そうよ。すげえ大変や。いい企画っすね。あ、焼き豚ね。ちょっと贅沢に行こうかな。あ、もうこれでいいんじゃない。買い物終了で。うん、大丈夫、これでいい。はい、いや、ちょっとしんどいわ。うん、腰痛い。いや、腰に来るんだ、歩くと。いや、歩かせたから。これからね、もう歩かせてはいけないなっていうことが。あ、どうしました。はい、この体勢ちょっと楽やわ。あ、そういうことか。ちょっと反った方が、うん、あ、確かにね、前かがみになるとなんかこっちの方が楽なんだな思ったけど、はあ、こっちの方がまだなんか、はい、あ、これやったわ。あ、ちょっと面白いな。ちょっと面白いな。これが楽よ。なんか所さんみたいな。日本ダーツのあ、じゃあ武さんなんすよ。もうやだよ。じゃあお家へ帰りますか。はい、あ、トモさん、はいはい、帰りは、はい、タクシー乗っていいですか。歩いていきましょう。歩きましょう。さあ、というわけであれじゃないよ。歩かせすぎだよ。じゃあちょっと料理やっていきたいと思います、はいはいはい、だからほらやっぱ思考回路がさすごい悪くなっちゃってんのよ。
玉ねぎ切っていこうか。じゃあ、はい、大丈夫ですか。大丈夫でですか。なんでお前が疲れてる。うわ、なんか全然ちょっとごめん、全然雰囲気ちゃうから難しいかも。へえ、これちょっとみじん切りね。はい、よく見る顔だな、これ腰だ。ああ、そうだ。でも嫁サックを料理してるとこ、はい、いるけど、うん、こんな体勢でやってないけどな。そうですよね、なんかそんな別に反ってるようには見えないですよね、うん。でも焼き豚も切っちゃいますね。はい、ちょ、ほんま痛いわ。あー、だいぶ来てますね。これでも、料理の後もまだあるからな。一番なんやったら大変って言ってたやつや。一番大変って言ってたやつが残ってますからね。だからあれやな、マッサージとかしてあげた方がいいかも。あー、そうっすね。何さっきから撮ってんの。あれ一回止めて手伝おうとかない。これからでも手伝おうってなるんだろうな、カズサックは。これなるよ、マジで。ちょっとこれやっといてとか、この体の人にお願いされたら、ちょっときついかも。でもあの人怒らへんからね。すごいっすよね。本当に怒らないよね。ああ、もう腰だよ、これ。だからいつもだったらね、もうこんなスイスイやれることですからね。いや、あの、蓄積しすぎだね。やっぱり、あ、米炊けたね。はい、いいタイミング。よいしょ、ちょっとこう米あげときます。はい、もしよかったらトンボさんも食べなよ。あ、いいですか、母ちゃん。誰が母ちゃんや。あれ、え、動いたか。動いてねえよ。動いてねえよ。何でもいいから一個の工程でもやっぱ手伝ってもらえたりしたら楽ですか。あ、現時点で、はい、いや、そりゃそうよ。絶対そうよ。全然違います。うん、だからトンボの餌でも絶対立ってこいでええよ。無のせい。急に無のせい。びっくりした。すいません、すいません、無視するつもりはなかったんですけど、はい、なんか示し合わせたように。そうですね、ごめんなさい、ごめんなさい。無視したよね、はい、そうですね、無視になっちゃいましたね、結果。それでも勝負になったっすね。キッチンのこの行ったり来たりが大変やね、料理は。本当にちょっとそれが大変なんだろうな。落としますね。はい。うわあ、お腹のね、厚みがあるから。まず僕は具をね、先に炒めるタイプ。なるほど。ネギも入れちゃおうかな、半分ぐらい。本郷さんがチャーハン好きなんですか。チャーハン大好き。なんすか今の。ウェイパーちょっと入れて味付けるんですよ、うん、このウェイパーも大事なんですよね、うん、これも天才やから。はい、いい香り。ちょっとここにも塩コショウもやってみて。はいはいはい、塩コショウ垂らしよう。うん、一回これを揚げるんですよ。そうだ、うん、そう、これそうなんですよね。味作流ですね、そう。これも完全に僕流です。うん、で、はい、卵っすよ。はい、油しろい。じゃあいきます。はい、はい、卵いった、うん、卵いった。卵いきまして、ここにもご飯入れちゃおうよ。はい、ドカーンとご飯投入。これも半分いっちゃおう、これ。あー、これでは腰にきそうだな。いや、重たいね。確かに腰にくるわ。もう絶対これから先嫁サックにチャーハン作らせてもらって。ここにさっき炒めた、はい、これガッチン入れて、はい、これですよね。味付けやね、うん、塩コショウ、はい、わーっと適当に、うん、お醤油ちょっとこうわーっと入れて、うんうん、ウェイパーちょっと入れない。さらに足すんですね。うん、ね、うまそう。だいぶ濃いけど、うん、まあまあいいんじゃないかな。ちょっと霜たかもしれん。え、なるほど。チャーハンに関してだってめちゃくちゃ安定感ありましたからね、このスマホは。じゃあニンニクいきます。はい、さあ、先ほどと同じ工程でね、うん、そうね、頑張れって気持ちになってきますもん。なるなる。言葉にして。
全国の妊婦さんもそうだと思う。言葉が欲しいと思う、はい、そういうことか。確かに旦那様から、うんうんうん、ありがとうが欲しいと思う。なるほど。嫁に感謝を伝えろよ。すごい動画になってきた。すごい動画になってきたぞ。ちょっとさっき濃くなってしまったから、それをちょっと反省するわ。だいぶ濃いわ。集中力がこう切れてるからかもしれない。あ、この目分量もちょっと雑になってるのかもしれないですね。あのそれで言うたら、うん、嫁作がよく言うのは、妊婦さんになると味覚も変わるから、味見も難しいって言ってた。あ、なるほどね。そうなんすね。味覚も影響されるんだ。ありえるかもよ。頑張ってください。もう一個。はい、ね、頑張れ。俺この後シーツやんの。一番しんどいって言ってましたからね。マジかよ。っていうか、あの、もう完全に蓄積してもてる。なあ、そうかそうか、それもあるんか。一回腰痛ってから、はいはい、もうずっと痛い。はい。あと、より重く感じる。うんうんうん。どうでしょう。あれあれ、味が決まんない。珍しい、本当に。ちょっと、あれ妊婦になってんのかな。味覚が、味覚がなんか変わっちゃったのかな。見た目的には全然いつも通りな感じですけど、うん、そうですね、美味しそうな。うん、オッケー、これでいいと思うわ、うん、はい、完成。よいしょー。いやー、ママが作ったのね。違うわ。めちゃくちゃパパ。実はですね、あの、ご自宅と当時なんですけど、今まだ習い事がちょっとまだ最中で、はい、帰ってきてから、うん、あの、余ったものをちょっとチンしてなりとかに食べさせたりするんで、はい、今回は今いるのがちょっと女の子チームだったりしたんで、はい、お願いします。はい、かって、どうこれ。重そう。重そうでしょ。これ 6.8 キロあるのこれ。先生の半分ちょっと超えぐらい。そうだね。うん、あの、赤ちゃんの時に来たのこれ。赤ちゃんの時に、うん、来たの。もうね、思いつかない、何も。もうそのまま返すしかなかった。そう、うん、食べて、パパ作ったから。食べたい、食べたい、うん、パパ作るチャーハン好きなんだよね。うん、今回実は、あの、めちゃくちゃ濃くなっちゃったのと、普通のやつがおるんだけど、おるんだけどって。チャーハンをまるで人みたいに。ごめん、なんじゃん、パパね、疲れてんだ。うん、どっちがいい。両方食べたいけど、とりあえず濃いめが食べたいな。あ、とりあえず濃いめにする、うん、オッケー、わかった。じゃあ、せんちゃんこれどうぞ。すごい濃いよ。うん、食べてみた。ちょっとパパもびっくりした。じゃあ、まずかんちゃんからどうぞ。いただきます。はい。確かにちょっと濃い。うん、いつもとちょっと違う。そう、いつもちょっと濃かったけど、大丈夫。全然食べれる。ほんと。うん、じゃあ、せんちゃんどうぞ。うん、あの子を作った。おいしい。あ、味が濃くておいしい。うん、よかった、成功でいい。うん、よかった。大成功、大成功。やった。ちょっとさ、うん、休憩しいが。ちなみに座ってるのはどうなんですか。あのね、はあ、一番最初に座ってるのが一番楽と思ってたんけど、うん、今現時点では座ってても腰が痛い。ああ、そうなんだ。これにもたれてると楽やけど、ちょっと。はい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 。そうそうそう。じゃあ座ってるのもやっぱちゃんと重みを感じてね。しんどいはしんどいですね。あと、あんまり喋りたくないもんね。それはちょっと困りますね。動画的にはちょっとまだあるんでね、はい、あのシーツ替えの方が、はい、ですよね、はい、まだ待っておりますので、はい、かっこあれ、ガイザック、何、まあ、料理も終わって、はい、これ嫁サッカー言ってた一番大変なやつです。マジで、はい、妊婦リスペクトやな。リスペクトっすか。大リスペクトやわ。はい、うん、気合い入れていきましょう。ちょっと待って、こんなところ、これカンちゃんのこれ習い事の新体操や。はいはい。こういうのも拾うのも大変やね、ほんまに。カンナー大きい声出さないで。大きい声出さない。こんな自分で片付けさせなあかんわ、はい、これ僕いつもこれ抱き枕で寝てます。ああ、そうなんですね。そうそう、はい、これをこ、ちょ、ごめん、今ふざけようと思ってんけど、もうしんどい。ちゃんとふざけろ。ちゃんとふざけろ。仕事でしょ、それが。仕事しろ。やり直し。やり直し。やり直してないの、お前。しんどいね、もうほんまに。ふざけていかないと。いや、もうふざけない。ふざけない。これ僕もうやらない。仕事放棄した。
いやいや無理無理無理っすか、うん、そんな余裕ないから。わかりました、うん、これもこれやり終わった後うわーって言ってもう寝たくなるって言ってましたからね。いやわかるわかる、うん、これをいつもねやってもらってるってことですからね、うん、そうよ、はあ、ちょっと一回休憩させて。一回休憩この体勢もしんどいねんけど。そうか、だから上に子供が乗ってる感じ。そういうことですね、はあ、どの体勢が一番楽なんですか。俺も思った。あ、はい、うん、あ、あ、あ、こうこれ、あ、それが一番楽なんだ。この体勢めっちゃ楽。はい、わかったんで、解釈もうわかったから、はい、やりましょう。じゃ、感動感動これめっちゃ楽はい、はい、これでも見てる妊婦さんの方すごい共感してくれてると思う。確かにそうかそうか。なんかこの赤ちゃんが、うん、ベッド全部吸収してくれてはって。なるほどなるほど。今は普通の状態の僕の体重の感じ。なるほど、はい、わかりました。はい、行きましょう。さあ行きましょう。何やねん。あ、どうしました。めっちゃしんどいこれ逆にこれはしんどい。これしんどい。なるほどなるほどな、うん、やっぱこの体勢がしんどいから、うん、体勢が、うん、シーツ替えはね多いんです。なるほど、そういうことか。よし、シーツ、じゃあこれは洗うやつです、ね、はい、はい、これちょっと新しいシーツを、はい、つけていきたいと思います。そうだ、これ大変ださっきの一番辛い体勢になんないといけないから。これそっか、やっぱ勉強になりますね、我々も、うん、めちゃくちゃ勉強になる、うん、ちょっと待ってくれ。ダメダメダメ。あー、危ない収まっちゃった収まっちゃったこの体勢超楽なんだよ。こっから次行く時ですよ。ここですよ。あんまりね、はい、赤ちゃんがあのぐちゃってなっちゃうとしんどい思いするから、そこも気遣いながら、はいはい、そうなんですよね。いやこれすごいな、確かにめっちゃ大変だな、うん、見てても分かるやろ。見てても分かります。あ、頑張って、ベッドメイキング黙ってイライラしてるな。気が立ってますね。気が立ってる気が立ってる。よし、うん、これ掛け布団なんですけど、はい、これ掛け布団のシーツ。掛け布団これ普通の状態でも結構入れるの大変ですからね。確かに。ちょっとすいません、喋ってもらってもいいですか今トンボさんが。はい、よう妊婦さんにそんなこと言うよあなたたちでやりなさいえ、シーツこんな大変なん、掛け布団。これ大変ですね。妊婦さんじゃない状態でも大変ですから、これはもう余計に大変だ。できてるか。いやね、はい、サックママあーってやんない。わからん、わからん頑張って。ほんまにずっと筋トレしてる感じやな。うん、うせやん、めっちゃ大変やあー、なるほどねちょっと待ってくれよ大変だ。できたできたできた。よいしょ。あぶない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 。これマジやからいやそうですよね。これですよ。そうですね、はい、締め、オッケー、うん、こんなもん旦那がやっかましいこと言うて旦那がこれつけて言うんですそう、これも大変ですね、うん、持ち上げないといけないからこんなのやらしちゃダメだ。勉強になりますね。勉強になるわ。よーし、着いた。よし、枕ですかね。うちの旦那に言ってやりたいこんなに枕いらんほんまに。そうっすよね。うちの旦那に言いたいわ。だって1個だったら楽ですもんね。ああ、はい、減らさせます枕は減らさす、減らさせます、はいはい、わー、はい、できたできた、完成、はい、よかったっすよ、できたね、できた、素晴らしい、よいしょ、はいはいはい、はい、バカ野郎あ、ごめんごめん、はい、マジで寝るこれマジのやつや。お疲れ様でした。お疲れ。いや、これはもう言わして。うん。山崎君。うん。本当にいつもお疲れ様です。なんか いつか見たこれ。いや本当そうですね。またちょっと。一日もまた本当だ。ねえ、ちょっと違う意味の。はい、めっちゃ疲れてる。あのね、あん時より
もう余裕でしんどい。こっちの方が。はい。マジで改めるわ。本気で。そして、できる限りの人に、パパ、はい、やってほしい。なるほど。毎日はね、もちろんちょっと厳しいかもしれんけど、はい、俺全部やるわ。シーツとかもやらなくていいです。きつかった。もういいです。あれきついでしょ。きついです。自分でやります。自分でできるようになりましたしね。うん。はい。自分今解散戻っていいですか。はい。もう枕捨てます。最低限、体験した洗濯だったり、干したりだったりとか、まあ僕の仕事があるから毎日はね、厳しいかもしれないけど、買い物だったりとか、まあでも一番はもうこれ、これもやらせない。やらせない。いいよね、俺も今回ちょっと結構四苦八苦したけど、初めてやってみて覚えたし、これやらせていただきます。これね、シーツ取ってくれるだけでもすごいありがたい。いや、もう取ってもつけます、なんで。やりましたね。全部やりますんで、ほんまに、ほんまに感謝しました、また。ありがとうございます。そして世の中の妊婦さん、お疲れ様です、本当。そして世の中のパパさん、やってみてください。そしてやらないにしても、手伝いましょう。ほらもう、無理っす。一人じゃできないです。こんな家事になったやったらもう、無理っす。お疲れ様でした。ありがとうございました、本当に。とんでもないです。最後まで見ていただき、ありがとうございます。チャンネル登録お願いします。 Twitter のフォローもお願いします。またお会いしましょう。